はい。それじゃあ今から火をつけたいと思うんですけど、100均で買ってるバーベキュー用着火剤っていうやつですね。板状になってるやつを1かけら使います。手で割れるので、パキパキっと折ったら大体このチョコレート1枚分ぐらいになります。本当にこだわってる人はね、こういうの着火剤使わない人もいるんですけど、で着火剤は立てて燃やします。立てて燃やしたら火が燃えやすいんで、あとは火が安定するまでちょっと待ちます。